どうもシャーペンです。今回はなんとか無事にメンテナンス終わりまして、機械の冒険戦が始まりました。ということで、まずは最初の海域にアポストロス出したんでやっていこうかなと思います。ダズマン、はい、ダブバグ、お父様だ。あ、ここか、シェヘラザード。なるほど、ドーリラーのエド、もう一回仕事来ましたね。まあお父様鉄製組でいけんだろ。はい、まあ触れた味方の数なんで加速もよ久々に無理やり使いたかった。まあちょっとエドを僕1体しか持ってないんで、フレンドに出しておいてフル枠にしておく。意外と前回のバレアドレンズ難しかったんだよな。あ、重力少ない。これは量も仕事できそう。てかまたこのギミックか。思想できたけど、思想はだいぶいい方でしたけどね。意外とこのギミック難しいですからね。柔らかい。天使反撃。大丈夫ですよね。ハート出ないんですけど、たま天使これ、フレアか。ですね。範囲致命。あら、シンプルだな。全然なんかバレアンドレンズとかよりかは、楽に周回できそうな感じがある。で、一応ね、いつ、どこでランタンがか。お、弾。ランタンマジで謎すぎるからな。本当に確かにちょっと EX クエストの線も捨てきれない。あ、そっか、これ共有じゃない、これ弾。これ弾共有してない。ただのゲージ攻撃。とりあえずもう2フレで。いやー、エドだ。まあ、さすがに強いな。ここ、両方とも超取ってて。多分これ SS3 フレしたらボス飛んでって、割と削ってくれんじゃないですか。まあ、ただ僕は量を使うけどね。結構これ友情も刺さってる、もしかして症状貫通も。ゴリッゴリまた江戸っぽいな。普通にほんとお父様の純烈になりそう。お父様で強かったキャラクターがそのまま、そうか、でもここで消費されたか。あとはやっぱりアルフォンスがネネと一緒にどっか来るか。ちょっと目雑だったな、怖い。あ、いい、怖い、怖い、怖い。大丈夫よね、鬼鬼鬼。まあ、あの鬼はさすがに。油断せずに。まあちょっと加速過剰感あるけど、僕はもうちょっと無理やりにでも使いたいんで。よかった、本当にここ周回しやすそう。とりあえず今日は本当にもう爆速でまたレベル3まで行って、ランタンのありかをね探したいですよね。どこになんかヒントとかあるのかっていう。クエスト周回してランタン落とすとかって考えづらいしな。とりあえず多分最後まで行ったらちょっと見えそうですけどね。プニが怖いな。うん、ああ、友情がちょこっと入ってるんですよね。これ誘発、ああ、違う、触れた味方の数だから誘発は関係ないか。どうせ。結構ちゃんと、ちゃんと、ああ、怖いね、落雷。今重なってたら。てか、天使の配置やばいな。あれを狙わせるのか。あ、やっぱ加速いいね、やっぱり。やっぱありだな、よう。意外と重力も少ないから動けなくはないし。ちょっとおすすめしたいぐらいに感じるんですけど、これは僕の悲劇ですかね。ここは弾。これ弾わかんないけど、まあ多分悪いことしそうだよな。まあ平明とかも重要そう。なんですと3フレ弱外クリティカルで持ってくるの。これゴリゴリエドじゃないですか。わあ。あ、もう一応、打ちはすんだもん。せっかくの用のチャンスだったのに、これめっちゃヒット数も稼げて。用チャンスだったのに。いや、でも、前回のバレン&レンズと比較したらマジで周回しやすそうで安心しましたね。あそこ1なのに結構事故ることもあったんで、これぐらいならって感じか。あ、バカバカ。何やってね。雑誌、いけ、よし。ってことで、まずは、レベル1の
さすがに3ドルか。ここ、あの EX の CM 変わったから5ドルとかしないかなと思ったけど。で、どっちかといったら、ここの周回が厳しそうなんですよ。さっき月給力2つやったんですけど。はい。で、ここで、機械力はまだ遠い。とりあえず、まあ、やることって言ったらね、まずはもう、とことん1を周回し続けて、これで出して、ですからね。とりあえず、まあ、これを僕は繰り返して、お、小早子。まあ、そっか。ってことで、レベル1でした。まあ、多分、江戸芸ですね。まあ、お父様で強かったキャラクターがそのまま強いと思うんで、まあ、そんなに、鉄製さえ揃ってたら、楽じゃないかなと思います。よかったらコメント欄か皆さんのクリアパーティーとかお待ちしております。あと、次にチャンネル登録していただけると、こんな感じで動画投稿頑張っていくんで、よかったらしていただけると、モチベーション下がりますんで、よろしくお願いします。これからもぜひでは、ご視聴ありがとうございました。さよなら。